今日は FC 琉球の時からお世話になっている雄三さんに石垣牛をもらったので、これを食べながら山形と水戸の振り返りをしていきたいと思います。お願いします。じゃあまず焼いていきますか。はい、最初脂身の多いので油を出した。最初2枚でいく、うん、丁寧にね、うん、丁寧に食べよう。どうも、いただきますよ。はーい、よく焼きするので。あ、うまっ。あ、うまっ。え、ご飯ない？あるよ、ある。ご飯、うまっ。これはね、早く食べてほしい。はい、いただきます。うん、うん、うん、めっちゃうまくない？うん、ね、うん、石垣牛やばいわ。早速じゃあ本題入る。本題入ろうか。2年在籍して1年はレンタル、うん、どうでした？ピッチ内においてもピッチ以外でもより一層成長させてくれたクラブだなって感じかな。まず俺が J2 の1年目は水戸だし、 J3 から J2 に上がってきて試合の強度っていうのかな、うん、一番違いを感じたのはそういうところをやっぱ感じた1年目だったし、ピッチ内の活動もすごいあって、メイクバリュープロジェクトっていういろんなサッカー以外のコーチが週1回水戸のクラブハウスに来ていろんなことを教えてくれるんだけど、うん、サッカー以外の講義を受けることってないじゃん、うん、ビジネスのことだったり市外のことにも興味を持つきっかけになったし、うん、であとは選手のパフォーマンスアップのためにいろいろお金を使ってくれるわけよ、うん、例えば遺伝子検査って言って選手個々の生まれつき持ってる体質とかで筋肉の硬さとか栄養の吸収のしやすさとか、うん、寝る時の光をどんだけ睡眠の質に影響を受けるかとかだったりとか、うんうんうん、そういう一人一人違うわけよ、うん、そういうのを分かる検査をしてくれたりとか、遅延性アレルギー検査って言って普通のアレルギー検査では出ないような、だけど炎症とか起きるますよっていう食べ物とかを教えてくれる検査があって、卵ずっと好きで毎朝2個、半熟卵をご飯にかけて納豆かけて食べてたんだけど、卵が体質に合ってないってことで卵をやめたら集中力も増したし、なんか脇のボツボツみたいなのが全然治んなかったの、うん、半年ぐらいね、うん、でもそれも卵をやめたら治ったから、うんうん、あ、じゃあこれも一種の炎症だったんだなっていうので。脇がも？脇は言うな、脇がちゃうわ脇がと結婚してんの？そうそうじゃないよ、勘違いされるからね脇がではありません。うん、一番印象に俺も残ってるし、サポーターの方とか周りの人からも言われるのは2019シーズンの最終戦、うん、今まで水戸もプレーオフ行ったことなかったからそれがかかった試合で 1-0 で試合が終わって、勝ち点差は一緒だった、得失点差も一緒だった、得点差が足りなかった、でモンテが6位で水戸が7位でモンテがプレーオフ進出して、水戸は残念ながらみたいな感じだったんだけど、が、あの涙の黄色インタビューって感じだよね。悔しい思いをしてやる黄色インタビューっていう、なかなかないよね、うん、でも CA さんのサッカー人生の中でのベスト3に入る試合じゃない？うん、入るね、うん、やっぱあの試合の時のスタジアムの雰囲気はなんか今まで感じたことないようなこの異様な感じだったし、うんうん、だから会場全体が試合中なのになんかざわついてる、どうなんのどうなんのってやりながら分かるんだよね。あれはね、すごい印象に残ってる。どうだった水戸時代は？まあなんか思い出が強いというか、うん、私も結構行けるときは試合見に行ってたし、うん、私は東京に一人暮らししてて、で東京駅から水戸まで高速バス使って行って、水戸着いてからのスタジアムへのワクワクとか今でも思い出してこう泣けてくるの。嘘、宇宙魔王さんの曲めっちゃ聴いてるもんね。そう、今も聴く、めっちゃめっちゃ流すよね、ドライブしてると。宇宙魔王さんの無限の力とワン、水戸駅からスタジアムまで行くまでのバスあるじゃん、めっちゃその時あいみょんの春の日とか聴いた、うん、なんかあいみょんの春の日を聴くの結構涙出てくるし、うん、あの風景が出てくるの、うん、バスの中でワクワクしてる感じとか、帰り買って
入ってる時とかもこうなんか気持ちが高ぶってる感じとかをすごい思い出すので、ね、それも未だに毎日のように聞いてるよね。ゴール集めっちゃ見てたもんね。あ、そう、ゴール集をもう多分20回くらいお風呂とかいろんなとこで見て2019だ。1918も見てたもんね。俺18、そう、試合さん見てないのにいないのにめっちゃ見てた。去年からなかったのか。なかった。なんででしょうか、フロントさんすごい楽しみに待ってたの。あれを楽しみにしてるサポーターは多いと。はい、だそうです。広報さん、でもゴール数が多かったじゃん、うん、例年より多分、うんうんうん、大変だったのかなっていう気持ちも察しつつ、ね、ちょっと寂しい気持ちになりました。すごいベテランも温かくて、うん、尊敬できる人がいっぱいいたよね。でも水戸はね、もう話したいことめっちゃあるわ。全然話してないよ。全然伝わってない。めっちゃある大ベテランが、うん、ゴージさんとかホスさんとか、うん、シンゴさんとかユージさんとか、俺もこうなりたいなって思う先輩がいっぱいいたよね。うんうん、そうだね。ピッチ内でもピッチ外でもやっぱ頼りになるし、言葉では言い表しにくいんだけどさ、全てをこう包み込んでくれるようなっていう、ね、感覚、うん、そういう人が多かったかな。あと体を動かすこうジムの隣がフロントスタッフの部屋なの、うん、だからやっぱりよく会うし、選手もよくフロントスタッフの部屋に行ったりして、こう交流があったから、お互い分かり合えるじゃないけど、フロントスタッフの大変さってね、分かるから、すごいやっぱ協力的になれるし、うん、お互いこういい関係を築いてるの、うんうん、そういうのもやっぱすごい良かったし、あのジムも一般の人に開放してたから、うん、おじいちゃんとかとやっぱよく話すわけよ、うん、この前の試合良かったねとか、この前の試合ダメだったなとか、そんなこともない。そうそうそう、そこでいつもこう気にかけてくれて、話しかけてくれて、自分の畑で作ってる野菜とかお米とかをよくくれたりしてるんだけど、そのおじいちゃん家に招待してもらってご飯食べたりとか、そういう交流もあったから、距離感がいい意味で近くて、うん、そういうのも良かったね。そうだね、うん、今回はチームを離れることになっちゃったけど、また戻ってきたいよねっていう話してるよね。そうだね。モンテに来て一番最初に思ったのは、クラブとしてすごいしっかりしてるなっていう、うん、新しくクラブハウスができて、チームも環境面ももちろんだけど、スタッフにも隙がないっていうか、うん、やっぱコロナ対策とかすごい細かくやるし、うん、組織として隙がないっていう感じかな、うん、そういうところがやっぱり強さの要因の一つなのかなと思うし、うん、しっかりしてるなと思ってますいろんな面で、うん、あとはやっぱシンプルにみんなうまい、うん、そうだね、ボール回しとかのメニューやってもやっぱみんなうまいから、レベルが高い。あとプレッシャーの強度が高いなっていう、うん、攻撃から守備に変わった時にボールに来るスピードとか強さだったりが、うん、あ違うなっていう感じたかな。でもそれが一番学んだことかな、うん、その強度はやっぱり落とさないようにしたいし、どのチームに行っても、うん、それはすごい肌で感じ学んだっていうか。なるほど、うん、一番はつらかったかな結構、うん、そうだね、うん、まず新加入で移籍してきてさ、いきなり1ヶ月半キャンプするじゃん、うん、それがまずきつかったね、うん、まあ、みんなそうだと思うけど、あんまりまだ親しい友達もいないし、相当メンタルやられてたよね。相当ね、うん、この家に初めて帰ってきた時なんかもうすごいよ、抜け殻だったすごい全部の力抜けてなーみたいなあとは最初の方にも前2回手術した膝が結構痛んじゃって、病院行ったら先生はこれだったらまずしっかり休んでリハビリに専念した方がいいみたいな、はい、そうするとさ、もう体力とかすごい落ちちゃうじゃん。だからやりながら治すっていう方法を取ったんだけど、最初の方はもう 40%50% ぐらいでずっと練習を続けてて、こんな状態でプレーしてもさ、いいプレーできるわけないじゃん、うん、その状態で、まあ、半年ぐらいやって、自分のプレーできないとさ、仲間からのさプレー面での信頼っていうのもさ得られないじゃん、うん、そうするとなんか自分的にも絡むのも億劫になってくる、うんうん、チームメイトにね、そうそうそう、なんかそんなズケズケといけない、そうそう、ちょっと控えめになっちゃうよね。そうそう、なの、その痛い状態でやってんならさ、そんなんだったら抜けろやって話じゃん、練習範囲内で、うん、だからそんな周りにもあんま言えないしさ、その状態でプレーするのは辛かったね、本当に思い出すなみたいな。えその時はあんま見せないようにしてたと思う、うん、でやっと膝が良くなってきてから、あの時はしんどかったっていう話を聞くと、チームメイトからも
出せたらもう信頼がどんどんなくなっていくし、でも思うように動けなくてもどかしいで、チームにも行きたくないって言ったよね、うん、だからそれを見てたから苦しかったなーって新種だってしかも家帰ったら半年間くらいリハビリ通ってたもんだけど、週刊病院に、まあ、練習終わって自分なりにリハビリして家帰ってこの2時半とかだったと思うんだけど、その後3時とかからリハビリ病院の方行ってで5時くらいに帰ってくるみたいな生活を長い時は週5で行ってて、帰ってからやったりしてたじゃん、膝のケアとか教わったことをね、それをずっとやってんのになかなか良くならないっていう、しかも終わりが見えないじゃん、そうね、って本当に良くなるのか分からないし、どうにかこの努力が報われてほしいって思ってたけど、本当最後の1ヶ月くらいだよね。そうね、結構思うようにプレーができるようになってきたって言ってて、あとチームのスタッフからも、さっき今日のプレー良かったよって褒められたんだみたいな話を家に帰って聞いたりとかして、やっとこうなんかね太陽が出てきた。太陽が出てきた、うん、雲から、ずっと雲がかった、ずっと隠れてたの。そう、うん、夏とかは結構もう俺無理かもみたいな、うん、もうガチで現役きついかもみたいな感じだったじゃん、うん、結構引退も考えるような感じ、膝次第ではみたいな、うん、だからやっとあ俺いけるかもって言われてすごい嬉しかった。周平さんがもっと楽しんでサッカーしてもらいたいって思った。本当に山本さんのおかげでリハビリをこう一からやり直すじゃないけど、しっかりとした体の使い方っていうのをほぼ1年かけてやったから、本当に膝も回復して、もう今では結構思い通りにプレーできるようになったんで、本当に感謝なんです。山形で怪我で困ってる人はもう山形特集会病院の山本さんにお世話になった方がいいです。わあ、油で滑るその時ね、姉ちゃんフルフルとご飯食べて、まだその時は試合出てなくて、中さんの苦しい立場も分かってて、その時に、さきは最後まで残ってやってるし、その努力は必ずどこかで報われるよみたいな、見てる人は絶対見てるからって言ってくれた時に、うっみたいな、疲れたよね、心がすってこう軽くなったって、マジで泣きそうだった。で、奥さんもすごく前向きな人なんだよね、うん、明るくて、うん、本当にあの夫婦に会うと前向きになれる、いろんなね、奥さんと絡んでお世話になって、うん、めっちゃ救われたから、うん、誰も知り合いもいない中、うん、山形来てレイナも、そう、本当不安だったんだけど、仕事も辞めてこっち初めて来てさ、うん、助けてもらったし、めっちゃ相談乗ってもらったりとかして、いない人だったよね。そう、あったかかったかな。堀くんも怪我で悩んでて、山形特集会病院、山本さんのところでお世話になってたから、分かり合える仲っていう、うんうん、お互い同じ悩みを持ってさ、うん、前向きにやっていこうぜっつって、そういう仲だったから、すごい堀くんにも救われた部分も多かったし、で最後、うん、雨の時は家で見るから、うん、試合を、選手はね、堀くんが「滝頑張れ」ってめっちゃ応援してくれてたっていうのを奥さんから聞いて、テレビ見ながらね、そう、なんていい人なんだって、それって他人の幸せをさ、うん、喜べる人は結果報われるんだなって思ったし、うん、そんな感じだったかな。山形の契約の延長がなくなってトライアウトを受けることになったんだけど、うん、トライアウトの前日に山形の練習場で練習しようと思ってて、うん、もうチーム終わってるよね。そうそうそう、うん、だ練習行く前の夜に山くんから LINE 来て、うん、さっき明日ブランド行くのみたいな、行きますよみたいな、何時頃みたいな、うん、10時頃ですかねみたいなで終わったんだけど、山くんシーズンフルで出てたのに練習するのかなと思って、うん、でそしたら練習の日、俺が外行くタイミングで一緒に外来てくれて、うん、さっき何やんのみたいな、うん、全部練習付き合うからって言って、トライアウト向けての練習相手がいないだろうっていうことで来てくれたのよ。わざわざね、休みオフ成り立てでね、そうなんていい人か、その時練習に来てた堀くんとかコウも1時間ぐらい俺のために練習付き合ってくれて、それもすごいありがたかったし、1時間もありがたいね、本当に。だからもう本当山くんはもう三髄の方の男、うん、やっぱ三笘山形もすごい選手にも周りにも恵まれたなっていう感じです。でも試合に出れなかった分、より一層試合に出れる幸せも分かったし、そうだね、小さなことが幸せに感じれるよね。
すごいなんかプレイヤー目線で話してる出る人かと思ったの出た試合出てた出てた気持ち的には出てたよ最終戦の時なんてさもう契約延長しないって言われてたからうんそうだねだからもうすごい噛み締めてグラウンド入って俺山形のサポーターの前でさ天皇杯で10分ぐらいあったけどさちゃんとプレーするのって初めてだったから確かに入場からも全部噛み締めてなんか山形に来てなかったらその山本さんにも出会ってなくて膝がここまで良くなってるかわからないしそういう意味で大事な1年だった本当にそう総合的に言ったらすごいいい1年だったそうだね苦しいことも、うん、試合に出る喜びも全部含めてね最後試合終わってさ、うん、家帰ってきてさ、うん、1年間お疲れ様って言ったら涙ぶわーって秋葉さんより泣くね悪口だよ悪口だよ水戸のサポーターの皆さん山形のサポーターの皆さん今まで応援ありがとうございました街で声をかけてくれたりスタジアムで応援してくれたことはすごい力になりましたし嬉しかったですチームを離れることになりますけどたまに気にかけてくれると嬉しいですこれからも滝沢周平と滝沢明をよろしくお願いします